イヤッホー、ピカピカのパッチワークヒロ開封していくぞ。ミルキーキッズソイの新しいお友達だ。めちゃくちゃかっこいいぜ。ヒロ、そこは蘇道統一の下り坂だ。気をつけろ。ぬわにー、イエーイ。トーマスも危ないぞ。今日はヒロとトーマスのお話。はっはトンネルからヒロがやってきたぞ。おいヒロ、待ってくれよ。あ、トーマスもやってきたぞ。ー。やあトーマス、今日も元気そうだな。ヒロ、ちょっと待ってよ。ヒロにたくさん聞きたいことがあるんだ。ヒロは一体どこからやってきたの？その真っ黒なボディは何でできているの？一体どうやったらヒロみたいに速くなれるのかな？トーマス、朝からうるさい。私は朝はゆっくりしたいタイプなんだ。ヒロ、ちょっと待ってよ。よーしトーマス、私にスピード勝負で勝ったら全部教えてあげるよ。よーし、いったな。スピード勝負じゃ負けないぞ。わあ、パルクだ。イエーイ。おー。わあ、なんだびっくりした。お次は転車台にやってきたぞ。やあみんな、僕アンパンマン。よーしアンパンマン、よろしく。任せておいて。よいしょっと。ぐるぐるヒロを回していくぞ。イエーイ、目が回る。あっという間にパッチワークヒロ出来上がりだ。この色鮮やかなカラーリング、ダンディー。ありがとうアンパンマン、とっても気に入ったよ。キャッホー。あ、トーマスもやってきたぞ。よーし、僕もヒロみたいにかっこよくしておくれ。キャー。くるくる回すとトーマスは流線形トーマスに変形だ。ありがとさーん。ワオ、バッタン橋だ。バッタン橋もうまく渡るぞ。トーマス気をつけてよ。よーし、任しといて。それー。トーマスね、なかなかしつこいぞ。この長い直線で一気に差をつけてやるんだ。それー。ガッタンゴッドガッタンゴッドガッタンゴッド。だけどヒロ、たくさんの貨車を積んだままスピードが出すぎてないか？あ、ジェームスだ。ヒロ、そこは蘇道統一の下り坂だ。気をつけろ。ひえー、そんなの聞いてないよ。うわー、流線形トーマスもやってきたぞ。あれね、おかしいな。ヒロどこまで行っちゃったんだ？トーマスもやってきたぞ。もっとスピードをつけないとヒロには追いつけないぞ。よーし、兄に比べる全速力だ。ちょっと待ってー。トーマス危ない。わー、トーマスも派手にクラッシュだ。大丈夫かトーマス。わー、いてついでにジェームスもクラッシュだ。なんてこった。スピード勝負なんてしなければよかった。またトップハムハット卿に怒られちゃうぞ。トーマスもヒロも仲良く走るのが一番だ。ミニミニトーマスやカプセルプラネルたちが事故を起こす。うわー、なんだトーマスたちがたくさんやってきたぞ。トーマスの次はトーマス、トーマスの次はトーマス、またトーマスが止まらないぞ。いやっほー、最高ハッピー。あ、お次はいろんな機関士たちもやってきたよ。はっはー、俺様についてこーい。流石系ゴードン、ジェームス、ディーゼル10にレキシー。うわー、早すぎて追いつかないよ。ポーポー。あれはなんだ？
エレベーターラックバンダリー。よーしみんなで乗っていくぞ。レッツゴー。よーしいけいけゴーゴー。ぬわーひえみんないっぺんに入っちゃったからエレベーターがいっぱいだ。全然動かないぞ。なんてこった。よーしやっと上に登れたぞ。押す押す押す。皆さんとってもお上手だ。エレベーターで上に上がったら今度はどこに行くんだろう。ワオピカピカのトーマスもやってきたよ。ビューティフルまるで宝石。あ、お次は踏切があるよ。カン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 。踏切もうまく渡れるから車たちが踏切が開くのを待ってるよ。よーし機関士たちが行って踏切が開いたから僕たちも行くぞ。イヤッホー。ゴミ収集車に交通パトロール、消防車に幼稚園バス。へえみんな待ってくれ。うわーなんだこりゃー。ディーゼル店だー。へえ事故発生だ。いててててててて。トーマスたちはどこに向かってるんだ。へえなんだこりゃー。道がなくなってるじゃないか。機関車が急には止まれないよ。トーマスどうしたんだ。ぶつかる。うわーいやーなんで道がないの。今度は流線形トーマスだ。うわーフェルディナンド大変だ。次々と機関士たちが落ちていくぞ。いやー一体どうなってるんだ。ラスティにダンカン怒った顔のジェームスもやってきたぞ。ちっきしょーなんてこったー。スカーローイなんだか前の方が騒がしいな。なんじゃこりゃー。君は誰なんだ。君の名は。ああ一体どうなってるんだこれは。でーんレッツライド。そんなこと言ってる場合じゃないぞ。またまた変なのがやってきたぞ。君の名は。ついでに働く車たちもやってきたぞ。ついでとはなんだ。ノア緊急事態発生。直ちに現場に向かいます。ホーン黄色の幼稚園バスを。みんな大丈夫か。お魚屋さんも大変だ。急いで線路を直さないと。うわー働く車たちも事故が起こる。真っ赤な車の日本郵便。フリヤッホーイエーイ。君はショベルカーなのかトーマスなのかはっきりしてくれ。仕事を終えたら仕事だぜ。ダンプトラックぐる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 コタミン。タンクローリーにマックイーンも。ひえ事故事故大事故発生。ロックンロールフリアッミルキーキッズの諸君今日も見てくれてありがとう。今日の動画楽しいと思ってくれたかな。楽しいと思ったらグッドマークを押すんだ。それじゃあまた見ておくれ。ロケットビーバー。もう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 